こんにちは、パルトラです。今回は定期購読しておりますディアゴスティーニの東方怪獣コレクション第16号、17号、18号、19号の4巻分が届きましたので開封して組み立てていきたいと思います。それでは早速開封していきましょう。中身ですけどね、こんな感じで、まずチラシが入ってまして、チラシが、もう危ないでか、ね、はい、入ってまして、で、この中にですね、4巻分のこのパーツがですね、個別に包装されて入ってますね。はい、16ですね。16、はい、17で、18ですね。それから、19と、ね、これだけ入ってまして、それからマガジンがですね、4巻分のマガジンがこのように入っているということですね。はい、ちょっとね、箱から取り出しました。16、お、アンギラス、ね、16ですね。そして、はい、17ですね。アンギラスああ、ゴジラのパーツも入ってるんですね。今回はね、ちょっと予習してないんでね、何のパーツが入ってるのか、ちょっと全然ね、覚えてないんですけど、ビオランテ映ってます。はい。ゴジラのパーツですね。はい、18。で、19ですね。はい、19は、マンダが映ってますよ。かっこいい。はい。で、ゴジラのパーツだということですね。中身のパーツね、ちょっと取り出してみました。こんな感じになってますね。はい。それでですね、まず、この第16号ですね。こちらの方はね、アンギラス1955。このね、パーツ。それから、ゴジラ1995のパーツですね。はい。これだけが入っていました。そしてですね、続いて、第17号ですね。こちらの方もね、アンギラスのパーツと、ゴジラ1989のパーツ、ね、頭部だけになりますけどね、これが入ってましたね。そして、第18号ですね。こちらの方はね、ゴジラ1989のね、パーツのみになってますね。腕のパーツ、胴体のパーツ、背びれのパーツが入ってましたね。それから、今回最後の、この第19号ですね。はい。これはね、マンダのパーツ。それから、ゴジラ1989のね、尻尾のパーツが入ってましたね。それではね、もう早速組み立てていきたいと思います。まずですね、前号まで、組み立てしました。このゴジラ1995、バーニングゴジラですね。これがね、こういう状態までいったんですね。で、今回、この尻尾のパーツがついてますね。で、ちょっとアンギラスのね、パーツはちょっとこっち置いときまして。ね、で、これもね、前回までについてたこれ、背びれのパーツですね。これだけをね、組み立ててしまって、このゴジラを完成したいと思います。まずこの尻尾先に組んだ方がいいのかな。ね。はい、ね、ちょっと適当ですけどね。これ先にくっつけましょう。と。ね、こんな感じ。ね。それからゴジラの本体に先にくっつけちゃおうかな。うまくつくかな、これで。お。こんな感じですね。こんな感じ。ね。
はい、でこの後ねくっつけちゃいましょう。はい、これですね。よっ、ということでゴジラ1995完成です。続いてアンギラスをね組み立ててしまいましょう。これがね、16号についてたパーツ、そしてあとこの3つのパーツはね17号についてましたけど、そのうち1個はねゴジラの頭部ですから、これはちょっと横に置いといてですね、このね3つのパーツで完成かな。ちょっと組み立ててみましょう。この甲羅の部分から先にくっつけようかな。方向はこれで合ってそうね。はい、まず甲羅の部分ね。はい、ギュッ。はい、おお、いい感じで、あと次尻尾ですね。はい、尻尾ね。こうか。はい、こんな感じですね。お、感じいい。アンギラス1955完成です。続いてねギオゴジですね。ゴジラ1989、これもね組み立てましょう。これがね17についてました。17号についてました頭部パーツで、18号に胴体、背びれ、それから両腕ね、これが18号についてたパーツ、それから19号にねこの尻尾のパーツ、こういうふうにね分割されてついてました。それではねまず背びれからつけちゃいましょう。こうですね、方向これで合ってるよね。はい、しっかりカチッとはまりましたね。こんな感じですね。次は尻尾に行こうかな。尻尾ね。はい、尻尾です。こうですね。はい、こんな感じですね。続いてね腕をつけちゃいましょう。こうですね、こっち側が差し込むだけですね。こんな感じですね。でこちら側ですね、こうですね。はい、これで両腕が取り付けてきました。最後にね頭部ね、最後に、この頭部ですね、頭部をここに差し込めば、お、できました。ゴジラ1989ビオゴジの完成です。最後にねマンダのパーツですね。頭部と下顎と首の部分ですね。はい、これだけになります。ちょっと組み立ててみますね。まずは頭部いこうかな。頭部は差し込みですね。こんな感じかな。それから下顎を差し込んだら終わりかな。はい、こういう感じですね。おお、かっこいい。いいっすね。
マンダは今回ここまでですね。ということで、今回のパーツでこの3体が完成しました。それではね、まずね、ゴジラ1995、デスゴジですね。で、この彩色はね、バーニング状態、バーニングゴジラの状態になってますね。はい。おぉ、もうね、とにかく造形はね、本当にね、このサイズ感を感じない。ね、凹凸感もね、これしっかり出てますしね。いい顔ですね。はい、この口を閉じてるのがね、いいです。ね、なんか知的で。はい、目もね、バーニングしてますよ。うわ、目も綺麗ですよね。はい。ほら、瞳もね、しっかりとね、描かれてますしね。いや、綺麗ですね。プリントでしょうね、きっとね。はい、で、歯はこんな感じでね。口閉じとは言ってもですね、歯はこういうふうにちゃんとね、立体的に作られてますね。はい。おお、細かいですね、造形が。うん、このね、バーニングのこのオレンジの色はね、ちょっとこうね、筆で塗った感ありますけど、まあこれはしょうがないですかね。うん。まあこの色とかもね、ちょっと好みがあるでしょうけどね、まあ私は、まあこんなもんかなという感じしますね。はい。こういうところでね。ちょっとまあ、まあ塗った感はこれしょうがないですよね。まあ塗装なんでね。背びれのあたりのこのね、オレンジ色もいい感じですよね。今ちょうどね、ライトが反射してね、ちょっとこうね、オレンジの部分が明るくなってて、感じよく見えてますね。爪は割とあっさり白ですね。足の爪もあっさりとは白ですね。はい。まあしかしこれ、細かいですね。このね、表面の質感がいいです。これちょっとね、慎重に持たないとね、たまにこのパーツがポロリする時があるんですよね。はい。それからですね、はい。足もね、すごくたくましくていい。ね。すごく太くていいですね。で、尻尾がこんな感じね。ちょうど尻尾のあたりからね、通常の白い背びれになってますね。はい。こんな感じでね。まあ、この白も割と、まあ、ミルク色というかね、そんな感じですけど、まあ、単調な感じといえば単調ですけど、まあ、こんなもんでしょうね。そんなに悪くないですね。毛抜き感はそんなにないです。はい。しっかりとね、作られてる感じありますね。はい。これ、これでよかったのかな、うん、うん。こんな感じですね。ここなんかずれてんのこれ。継ぎ目はここだよね。これ元からこんな感じか。はいはい。こんな感じ。まあ、気になりません、私はね。足の裏はこんな感じでね、つるっとしてて、尻尾の裏側も、はい。ちょっとね、今光沢感がある感じがありますけど、しっかりね、細かいシワもね、こうして表現されてます。かっこいいですね。いや、これはいいです。続いてアンギラス1955です。ゴジラの逆襲に登場したアンギラス、初代アンギラスですね。これめちゃくちゃかっこいいね。いや、これはね、本当にね、この一体一体がね、なんかすごく丁寧にね、作られてる、そんな印象を受けますね。この表面の質感、またこれ独特ですね。このデコボコ感がね、
この顔、いい顔ですね。ああ、目もね、なかなか綺麗に彩色できてますよね。ああ、すごいですね。なんともね、こう、愛らしい顔してますね。それから、この背中のトゲトゲの部分。ね、甲羅の部分ね。これ甲羅と言っていいのかな、これはね。よくわかんないですけどね。はい。非常にね、こう細かくですね、再現されてますね。このトゲトゲの部分はね、まあ単純にこう白い色がね、塗装されてるっていう感じですけどね。爪とかですね、こういうトゲトゲはね、そんなにグラデーションをつけたりとかね、そこまではされてないですけど、はい、でもね、こうして見た感じ全然ね、違和感ないです。歯もね、一本ずつね、造形されてますし、丁寧にね、彩色されてますね。おお、ちゃんと舌もね、こうして再現されてます、ね。このアンギラスのね、この肌の質感ね、なんか独特ですね。うん、尻尾のね、このトゲトゲもね、しっかりとね、再現されてますし、いい感じですね。いやー、なんかね、本当に手抜き感というのは全く感じないですね。うん、かっこいいですね。ほんと痺れますね。ということで、ゴジラ1989ビオゴジですね。はい、じっくり見ていきましょう。あ、なんかね、このボディのね、凹凸感とか、この足の感じとかね、これだけでもなんかビオゴジだなっていう、そんな感じしますね。はい、顔もね、いい顔ですね。ほらね、うん、目はね、こういう感じの彩色ですね。はあ、はあははあ、うん、そんなにね、おかしくないですよ、目のね、彩色。綺麗ですよね。はい。なんか私のね、印象では、劇中ではね、目の部分がね、結構影になってて、なんか目がね、真っ黒な目みたいなね、そんな印象が残ってますね。うん。だいたいこんな感じの色合いでね、フィギュアは彩色されてることが多いですね。歯もね、こう、一本ずつ造形されてるようですね。まあ、尖ってるとか、そこまでちょっといかない感じですけど、うん、彩色もね、綺麗にされてます。なんかこの角度によって、この前歯が、なんか見えなくなっちゃいますね、これ影になってね。ちょっとこう上向けてやるとわかります。ちゃんとね、前歯も、こうして彩色されてて造形されてますね。はい。舌もね、ちゃんと造形されてて。あ、なんか、この角度の顔いいですね。頭部はこんな感じで。はあ、いいなあ。この表面がね、なんかこの質感がいいですね。背びれもかっこいいわ。このプロポーションがいいですね。このゴジラはね。背びれはね、先端の方はね、割とこうさっぱりと単純な感じで白い色がね、彩色されてますけど、まあでもそんなに違和感感じませんね。足の筋肉いいわ。尻尾もこんな感じで自然な感じでね、ちょっと曲げてますね。後ろから見るとこんな感じで、後ろ姿かっこいい。なんかこう綺麗なね、三角形なんですね。あー、いい感じ。ほら、かっこいいわ。ビオゴジ好きだわね。こう尻尾の感じもいいですね。表面のこの凹凸感もね、しっかり出てるし、ね、尻尾の先までちゃんとこのね、白いね、彩色もされてますしね。はい、いいですね。足の裏はまあつるっとしてますけど、下から見るとこんな感じ。
ジかっこいい。どっから見てもかっこいい。この胸のあたりのね、この凹凸感がなんか好きだな。かっこいいですね。いいゴジかっこいいわ、本当に。ということでですね、このシリーズの面白いところはですね、それぞれの怪獣ですね、これが劇中の設定身長あるいは体長ですね、それをそのままですね700分の1の統一のスケールで制作しているというところなんですね。ですから今日完成したこの3体もね、なんかかなりね大きさにばらつきがありますよね。このねデスゴジ、これについてはですね、身長はね100メートルっていう設定になってます。私もねネットで調べて、その受け売りでねお話しさせてもらってますけどね、これね100メートルのゴジラになりますね。そこでですね、前回までに完成しましたこのデストロイヤーの完全体ね、これかなり大きいですよね、ほらね、このデストロイヤーのね身長が120メートルですね。ゴジラよりもね大きい大柄になりますね。でこのゴジラとですね、このようにね正面向けてこうしてね睨み合いさせてみましょう。はい、どうですかね。はい、20メートル差でね、これだけねデストロイヤーの完全体が大柄になるっていうことですね。はい、ねゴジラもねかなり大柄の相手とね対戦してたということですね。すごいですね、ほらね、こんな感じになっちゃうんですよね。はいね、はいね、すごい面白いですよね。はいはいはいね。でこのねビオゴジですね、このビオゴジは身長がね80メートル設定なんです。劇中でね80メートル設定、これはですねこの84ゴジラね、このゴジラと全く同一の身長になりますね。はい、同じですね。ね、こんな感じになりますね。はい、デザインがねだいぶ変わりますね。この背びれとかね、一番高い部分が、ね、位置が違ったりということでね、はい、だいぶ変わりますけど、まあ身長の設定は同じだということでね、ほぼね同じような感じの大きさですね。それからね、はい、ちょっとこのゴジラこっち置いとこうかね。デスゴジね、はいはい、今回のこの完成したアンギラスですね。このアンギラスが、ネットではですね身長が60メートルで体長が100メートルというふうになってましたね。このアンギラスとね対戦したゴジラ、逆襲ゴジラね、それがね身長が確か50メートル設定です。ということはですね、じゃん、この初代ゴジラね、このね初代ゴジラも50メートルですから、ほぼねこんなねスケール感になるということなんですね。でですね、このねこのアンギラスの身長っていうのがね、このね四足歩行の時のこの高さなのか、それともこう二足歩行になった時の高さなのかね、その身長というのがねはっきりねちょっと分かってないんですね。はい、そこまでちょっとねネットに詳しく書いてなかった、見つけられなかったんですけどね。はい、でもね身長がねこれ60メートルっていうことはですよ、ね、この高さだったら50メートルよりも低いです。こう二足歩行になるとねちょうど60メートルぐらいかなっていうね、そういう感じありますね。はい、で頭の先から尻尾の先までが100メートルと、こういう解釈になると思うんですね。でこれが50メートルとしたら、
50、50で大体100かなという、ね、そんな感じですね。はい。ね、初代ゴジラね、こんなにちっちゃいんですね。そしてね、前回までに完成した、ちょっとね、これ、新ゴジラね。これちょっと置いてみましょう。これいきなり大きいですね。この新ゴジラはね、118.5m と、ネットで調べたら書いてました。めちゃくちゃでかいですよね、ほら。ね。ちょうどね、このゴジラとですね、なんか大きさがしっくりくるのはね、やっぱりこの、でーん。はい。デストロイヤーの完全体ね。ね、これがこうね、なんか、大きさがしっくりきますね。はい。こんな感じになりますね。いや、面白いですね。本当に。ということでね、今回また3体のこの怪獣がね、完成しました。このシリーズなかなかね、1体ずつがね、結構納得ができるね、クオリティなんでね、割とね、満足感高いですね。まあ、これからまだ先長いですよ。ね、今回はね、このビオゴジね、私好きなんで、これが完成したのがなかなか嬉しかったですね。アンギラスもかっこいいしね。次、マンダがね、完成するのがすごく楽しみですね。はい。ということでですね、今回ご紹介したのは、ディアゴスティーニ東方怪獣コレクション、第16号、17号、18号、19号の4巻のご紹介でした。最後までご視聴いただいてありがとうございました。それでは今回はこの辺で、バイバイ。それでは、早速ですけどね、組み立てていって、失敗。ね、こんな感じですね。はい、このね、先をまだつけて、失敗。ゴジラ1989、ビオゴジの完成です。あれ？おかしいね、これ。あ、これダメだ。逆さにつけたわ。危ねえ。